謝しております。いろんな、教材を持って、寄付していただいてありがとうございます。これからも、一生懸命勉強してて、いい子供になる、いい学生になる、天才になれるために、一生懸命頑張ってください。あとは、皆さんにもいい健康になって、欲しいものは、叶ってください。はい、無事に、帰国してください。こんにちは。こんにちは。